なんでそれに気づかんのってめっちゃ思うねん。基本っていうのが大事です。地道にやったらええねんて、時間道なんかないって。まあでも簡単なことが一番難しいかもしれへんけど。でそれはもうマンネリやとか定番やとかそういう言い方もできますけども、それは大いに結構です。その駅に達するまでやってみたらどうですか。それができてない名刺なんかおらんよ。本当に細かい違いが大きな結果の違いを生むっていうことを分かってもらいたいですね。人と違うことをしましょうっていう人もいますけども、僕は人と同じことをして仕入れてみなさいよって思います。持って生まれた才能とかセンスっていうのは絶対に必要になってきます。でもその施術っていうのはそのセンスを知識で補えたりするところがあるんですよ。硬いとこ緩めるだけやでって言って、それはどこの臓器ですかとか聞いてくるやつはめっちゃしょうもないと思う。アホちゃうか。想像力の扉を開けるための道具なんです、知識っていうのは。細かいこと聞いてくるやつが細かいことできた試しないで。見てる中で、ああ自分やなって思ってるやつおるやろな。そやでお前は